私も田舎のネズミが好き。友達が田舎の方に畑を持っていてね、毎年秋頃に少し仕事を手伝いに行くんだ。畑の土の中には作物を荒らすネズミたちが潜んでいて、雪で土が隠れる前に駆除しておかなくちゃいけない。だから土を掘って中のネズミを犬に噛み殺してもらうんだけど、どうしてだろうね。それを見ているととても安心するの。だから田舎のネズミが好き。なんで初めて出会った時に殺さなかったんだろう。デンジ君、本当はね、私も学校行ったことなかったの。